さあ午後からの走行が始まりました。2011エンジョイクラブグランプリ、まずは A グループから、この午後からの走行も行われていきます。20分間のアタックということになります。午前中は5分間と練習を行いました。その後計測中モードを切り替えて、そこから20分間のフルに使ったタイマーになっているのです。さあだいぶ天気が良くなってまいりまして、気温もですね若干は上がったかなという、そんな感じですけども、まだ路面温度はなんだかんだで低いですからね、ドライバーの皆さんもですね、これから走行を行うドライバーの皆さんも、まずは走り出しは慎重な感じです。さあ、先ほどまではですね、福山秀夫講師、そして脇田ガステル講師によります道場走行も行われておりました。さすがはレーシングドライバー、アグレッシブな走りで見せてくれましたね。まだ若いですね。横にね、ドライバーの方を乗せながら、今のドライバーの方を乗せながらもフルで当たってまあ、あれですよね、どういうことか。タイムがぐんぐん上がってきてますね。もうですね、ほぼ半分以上の車がもしかしたらこれ自己ベスト以内更新してきてるかもしれません。さあ、タイムを待っていたのがこれがなんかこうちょっと引っかかった感じがありましたけども、どうでしょうか。森本ちゃん、カーナとアゴ、そして2番手の長谷川宝州、カーナンバー6番が戻ってきました。さあ、
デストラップはすでに、森本ちゃんとして長谷川報酬ともに更新しているようです。中島選手のタイムは自己ベスト更新、59秒99、更新しました。さあ、そして森本ちゃんが来そうだ。森本ちゃんのカーナンバーが大発コペン。さあ、森本ちゃん、10分と80秒、自己ベストには届きませんでした。ヘクター2で若干トップがありますね。そして金色のコペ、金コペ、カーナンバー10。さあ、最終コーナーから立ち上がってくるこの金コペも自己ベストで来ているぞ。さあ、こちらもセクター2で最後ロス。セクター1は皆さんいい感じになってきますね。セクター1、自己ベストで行っていたのはカーナンバー2番のアドラ選手。あ、自己ベストで13秒台までタイムを上げてきました。現在は15番手のタイムです。アドラ勝負ダイハツのエステで走行しています。吉田は長野まで、こちらも自己ベストできました。1分7秒452。そしてカーナンバー4番鈴木のカプチーノ乗ります。井本選手、井本選手のマシンは今最終コーナーです。後ろから金コペが来ている。さあ、慎重に最終コーナー立ち上がってきて、カーナンバー4、井本選手も自己ベスト記録12秒034。どんどんとタイムが上がってきます。2番手に中島敏弘選手が上がりました。59秒87、自己ベストを更新して中島敏弘選手が2番手に浮上。さあ、そして森本ちゃんはどうか。森本ちゃんセクターの選手は頭の下の最高コーナーをしてきました。アクセシブにグランドクリアしていく。そして最終コーナーにやってきてレイトブレイキング、そしてマシンをうまくコントロールしながら遠赤に足は乗せず今ロンドラインを通過。森本ちゃん、森本ちゃん58秒264まで上げてきました。そして中島選手もいい感じでセクター1をクリア。あー、しかしながらセクター2のところでカーナンバー16アルトワークの中島敏弘選手、ちょっと、ね、こちらマシンに引っかかってしまいました。もう一回アタックというところでしょう。なかなかいい感じになってきましたね。やはり路面コンディションも良くなったということで、この2回目の走行を今か今かと待ち構えていただこうと思います。あー、ちょっと最後のカーナンバーに最終コーナーの手前でなんとか
突入踏みとどまりました。浅田将軍です。まもなく出発してきました。しっかりあいさつにした後は本当に戻ってクールダウンですね。気持ちを切った方がいいかもしれないですね。私も、スプーンカーブで回った後クールダウンを抜き、そのまま走行を行ってスプーンカーブでガードレールに乗られます。実はFCJ の某ドライバー、師匠は同じ福山秀夫だと思います。
現在事故別できているのはカーナンバー12森下 CG 1分4秒482というタイムを待つ森下 CG 選手は目標は4秒台ということなんですが、見事に4秒台に来ていますね。歩いている人、そして突然飛び出してくれる人、そして突然飛び出してくれる人、気をつけてください。